撮りたい。街灯出ない。どうやって撮ったよ。水びちゃびちゃや。そう、羊おるで。じゃあ外でやる？じゃあ外でやるの怖いな。外でやろう。ちょっと待って、もうすごい食べたくないんだけど。うわ。変えて。逃げろ。逃げてくれ。あっちだ。あ、でもようあるがさな。
何見える？せい
ご乗車ありがとうございます。この列車は約 1km の道のりをゆっくりと走行いたします。走行中は危険ですので、外へ手や体を出したり、立ち上がったりなさらないようお願いします。まずはどっちかな、まっすぐちょっと曲がる。なんか違う、まっすぐや。これで。メインエリアになります。ガーデンエリアはガーデン鉄板サーマー庭が1万3000平方メートルの広さに自生している木々や周りの自然との調和を大切にしたありのままの落ち着いた美しさがあります。イギリス製のレンガや職人手作りのオートアイランなどが風景をより一層美しく見せてくれます。メイン通路高ロードに立ち並ぶアジャカイアの風景が園内ガイドの表紙になっております。ぜひ心あるで記念撮影はいかがですか？バーベキュー場では園内で農薬を使わずに育った野菜をご自身で収穫し、そのお野菜を使って自然の中で楽しめる体験型のバーベキューです。またバーベキュー場前イートインコーナーではオリジナルデザートやフードの販売をしています。体験工房も隣接していますので、子供から大人まで室内でゆっくりとお過ごしいただけます。
やつでこっち見てたらええよ。なんでそっち見る？前にあるショップ春崎ではレーザーベリー体オリジナル商品手作りジャムをはじめレストランで大人気のカレーやドレッシングなどここでしか買えないお土産にぴったりな商品を取り揃えております。仙台にある US 工房では地元伊吹山の大自然から生まれた伊吹牛乳と高い高級力を持つマヌカハニーをふんだんに使用したマヌカハニーソフトクリームが大人気です。お買い物の際はぜひショップ春崎にお越しください。6月から7月頃に見頃を迎えると一面にパープルカラーが広がり走行中の風とともにラベンダーの香りが感じられるかもしれません。遊具の貸し出しも行っており、広々とした空間で大人から子供まで思い思いの時間をお過ごしいただけます。さらに4、50歩の坂を登るとポニーの放牧場があり、愛らしいコート君と小春ちゃんがお出迎え。ポニーの大好物人参の餌やり体験もできます。ポニーと仲良くなるチャンスです。ぜひ会いに行ってみましょう。バラのアーチです。約100本のバラのつるがトンネルのように全体を覆い込もうと日々成長しております。引き出しのバラが中心となっており、春だけではなく秋も楽しんでいただくことができます。
ました。駅に到着です。お降りの際は足元にご注意の上、黒白がのないようご確認ください。それでは引き続きローザーメリーと和田をごゆっくりとお楽しみください。